日本食はヘルシー。俺が大学時代にとんでもねえデブなアメリカンが留学してきたんだよ。身長170センチ、ウエスト170センチ、体重は恥ずかしいから秘密なんて言ってたけど、実は190キログラムってくらいのデブ。日本に来ても食べまくり、日本食はヘルシーって聞いてるよとか言って、とんかつだの天ぷらだの食いまくり、飯なんて1回で5合ぐらい食ってたと思う。そんな状態なのに半年でそいつ40キロ痩せたんだよ。さらに1年が過ぎたら120キロくらいに。やつ曰く、日本食はヘルシーだよやっぱりって感激してたが、アメリカがやっぱりおかしい。吹き替えはダメ。以前に即売会で知り合ったイタリア人の女の子。日本人はコスプレイヤーも作家も本名を使わないと知っているらしく、ラッちゃんとのみ名乗っている。ラテン系だかららしい。そのラッちゃんがゴールデンウィーク明けに映画を見るためにやってくるのだそうです。待っていれば動画サイトで見れるでしょと一応言ったら、私は映画館で見たいんだもの、踊るカメラ男も見たいし、イベントもやってるんでしょ、隠したって無駄よ、それに字幕付きしかないじゃない動画サイトだと、うちで販売されるのを待って、吹き替えはダメ、あの高いのか低いのかわからないテンションは声優さんじゃなくた、分かったよ、もう止めないよ、うん付き合うよ。そう言って連休明けに代休の申請を出そうと思っているのですが、いいかな。